さ、バナズムの出た出たね。スパナみたいなマークが出てるのはなんかあるの？で後で温まるから一応寂しいから焚き火やろうかなみたいな。でも焚き火がないと寂しいんだよね。焚き火をして、焚き火をしながらちょっと寒いなと思いながら中でもとかで、アヒージョは外で食べればいいんじゃん。だって8時ぐらいまではさ、寒い中さ。今日炭あるんだろ。あるある。炭渡してあるよこっち。オーガライトだよ。でもね、炭だとね、あれなんだよ。映えないんだよね。華やかさ。じゃあアヒージョ食うんだろ。もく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 。アヒージョ食うんだろ。アヒージョ食べるときはこれでやるからいい。これも見ながら、嫌なの。これを見ながら食べたいの。違う違う。これでバーグいきます。バーグ。ハンバーグ焼くのなんだけど、これね、ここが SD エラーになりました。じゃあ直す。ここが油が飛び散ると嫌だから。ああ、なるほどね。今日はマルチグリル使います。マルチグリル。本日案件です。肉案件。いや、肉案件。肉の案件です。お買い上げありがとうございます。肉汁やばい。肉汁やばい。肉汁やばいです。仙台最高。すげえな。ほら。はい。ほら。そっちで映したのか。焼く前にハンバーグを冷蔵庫に入れて解凍していきます。で、今日は4つのうち2個だけ実は解凍しています。詳細は概要欄をご覧ください。で、今俺メイキング撮ってるんだけど。
くまでやってください。焼いてください。今落ちてこない。焼き色がついたら大さじ2杯程度の水を入れて5分ほど蒸し焼き。弱火でこう。ハンバーグのソースもついてるんですけど、ソースちょっとここでのっけちゃおうかな。そうですね。下でのっけちゃおうかな。すごい美味しそうに食べてる。じゃあハンバーグをもう一個仕上げになったら、そうする。なんかお肉ちょっとちっちゃくなってる。本当だ。ガスが消えてね。消えてる。ちょっと待って、弱めすぎたから。セットとしては4個セット、6個セット、8個セットって言って4個セットで320円、これ送料が別になるんですけど、6個セットだと5020円、送料30円、8個セットだと7020円、提供料が株式会社YG後でソースも一回かけます。熱か。どうかこのあれだね、マルチグリルに油引かなくても焦げつかないのがすごい。最後仕上げする。
スープは後で。じゃあ乾杯。行くんだ。ちょっと待ってこれ。だっておハンバーグ食べたもん。ちょっと途中から。じゃあいただきます。いただきます。でも口はでいいの？いいよ。美味しいんじゃないよ。何これ。私たちやっぱり食生活もうちょっとね、金かけた方がいいのかもしれない。すっごい美味しい。超絶美味しいんですけども。美味しい。美味しいこのハンバーグ。衣と抜きでもう一個で、お湯が沸いてる。肉汁やばい。感想。私たちどんなにハンバーグポテト美味しいね。ハンバーグにするの。家の中に絶対直接美味しいんだけど。ていうかシェフのところここに知らないから。このお皿の向こう側に知らなかったらお皿の向こう側に猫だけでいいかなと思って。口の中で本当にあれだね。ハンバーグって言うとかあんだ。これだ。もう一個食べちゃう。じゃあもう一個で解凍してないよ。そうか。でも水で解凍して、お家で明日食べちゃう。お家持って帰ってなかったけど。あとはね。美味しいな。こういうから。あんまり変わんないんだろうなと思ったけど、全然違う。全然違う。びっくりした。このもんいらなくなっちゃうの。このもんいらなくなっちゃう。これだけいっぱい食べた。この後はアヒージョ行きますか。あ？アヒージョ行きますか。部屋の中だけ温めといて、また外で少しね。そうだね。